この夕方、ピンク色で目立つものがあって、なんか園芸植物かと思ったら、これ、なでしこ、大和なでしこじゃなくて、河原なでしこです。ここ河原じゃないけど、用水の横。これ割といろんなところに生えられる。ここはちょっと湿ったところですね。田んぼの土手で水がこの脇の土手の脇から少し染み出たりすると思います。で、この辺りでは結構こういう湿ったところに生えてるんですね。けどもっと下界の方で河川堤防のすっごく乾いたところにもよく生えてるんです。それから海の近くの海へ行く道の両側とか、すごい灼熱の炎天下の乾いたところ、そういうところによく生える草なんだけど、なぜかこの辺りではこういう湿ったところによく生える謎です。ピンクの花ばっかり。園芸種では薄いピンクとか白とかあるけど、花びらどうしてこんなに切れてるんでしょうか。なでしこ科の花は耐性です。いいものを見ちゃった夕暮れです。